ファイナルタイガー。ええや、チャンピオンに、チャンピオンにいるわ。いやいや、ほとんど変わらないけど、そのタイガーと。ちょっと待って。ポストタイガーや。ポストタイガーこれ。またや、もう。またこれや。ポストタイガー。ちゃうねん、ちゃうねん、もうちゃうねん、ちゃうねん。前は、前は。やりたかったことがちゃうねん。でも多分、スマーさ、30% 出せばいいやろ。でもな、多分ね、ゴール前行っとかないとシュートモーションに入らないですからね、ほら。ほらな、そうなんだよな。ちゃうねん。ちゃうねん。パスを出せないとダメなんて。